同級生にすごくよく食べるのにものすごく細く、運動もしていない子がいます。その子は脳トレや将棋など頭を使うゲームがとても好きなのです。脳が消費するカロリーなどはどのくらいのものなのでしょうか。どうも、カルラカクテルです。皆さんの周りには結構食事を食べているのに痩せている人っていませんか？自分と同じ量、もしくは自分より明らかに食べているはずなのになぜか細身。そういった人を見るとすごい不思議に思うと思います。なんでこの人たちは食べているのに痩せているんだろうと。実際今回こんなコメントいただきまして、同級生にすごくよく食べるのにものすごく細く、運動もしていない子がいます。その子は脳トレや将棋など頭を使うゲームがとても好きなのです。脳が消費するカロリーなどはどのくらいのものなのでしょうか？まあ、結論から言うと脳では結構な量のカロリーを消費します。脳の重さは体重のわずか 2% なんですけど、そこで消費されるカロリーは安静時代謝量の 20% と考えられています。カロリーを消費するって聞くとイコール筋肉を動かす、体を動かすことでイメージされる方は多いと思うんですが、脳で消費されるカロリーって意外と多いんですよね。ただ質問者さんの同級生が太らないのは頭を使っているからではないと思います。まあ、頭を使っている人の方が多少消費カロリーが増えるっていうのは事実かもしれないんですけど、それもせいぜい数パーセントでしょう。何を食べても太らないレベルにカロリーが消費されるとは正直考えづらい。なので同級生が太らない理由は他にあると思います。一番可能性が高いのは意外と食べていない説ですね。質問者さんは同級生のお昼ご飯の量ですごく食べていると判断したと思うんですけど、もしかしたら朝ご飯を食べていないとか、晩ご飯は軽めだったりとか、休日は1食しか食べないとか、1日とか1週間の質問者さんが見ていない場所では意外と食べてないかもしれません。で、次に考えられるのが意外と動いてる説。例えば家が遠くて通勤通学でものすごい時間がかかる場合、これらは運動以外の活動でもカロリーは消費されるので、運動しなくても1日の消費カロリーが大きい人って結構いるんですよ。農作業している人とか建築の現場で働いている人ならそうです。まあ、その同級生を24時間監視していないので何とも言えないんですけど、おそらく意外と食べていないか意外と動いているかの2択だと思います。それでは最後に今回内容をまとめます。意外と知られていませんが、脳では安静時代謝量の 20% とかなりの量の消費カロリーがあります。ただ頭を使えば痩せる太らないって言われるとそれは微妙でしょう。脳だけで食事のカロリーをチャラにできるとは考えづらい。単純に意外と食べていないとか動いているとか、そっちの方が可能性としては高いと思います。いわゆる痩せの大食いを見ると、ついて何か特別な理由があるんじゃないかと考えがちなんですが、大抵の場合そんなことないんですよね。たまたま食事の量が多いタイミングを見ただけで、他では少食かもしれませんし、まあ、これはダイエットに限った話じゃないんですが、目に映ることが物事の全体像ってわけじゃないんです。見えるのはほんの一部、正直そこだけで判断します。何か気になることがあったら結論を急ぎすぎず、時間をかけてじっくりと観察するようにしましょう。